の遊具が壊れたままになってますが、修理しないのですか？はい、これもですね、非常にたくさんの方からのお声をいただいております。私自身もですね、休みの日に家族を連れて浜山公園に行ったりするんですが、遊具が壊れたまま規制線が張られていて修理ができていないという状況を聞いておりますし、自分も経験しております。私も県の方にこれ確認をしました。一番の問題は予算です。公園の遊具というのは非常に安全性が求められるということもあってですね、たくさんのコストがかかるのが現実です。ただ一方で、この子育て支援、島根県の一番重要な施策の一つである子育て支援をするためにも、子供たちがのびのびと活動できる場、お父さんお母さん方と子供さんが一緒に遊べる場のこの充実というのは絶対に欠かせないことだと思います。この公園の整備予算、こういったところの充実にも私からもお願いをしていきたいというふうに思っています。